白熊キッチンです。今年もわらび料理を作りました。これで4品作ります。4品目が特におすすめです。わらびは下処理済みです。このチャンネルではシニア向け健康に良いレシピを更新しています。
ご視聴ありがとうございました。次の動画でまたお会いしましょう。